付き合ってやるって言ってんじゃん。話してください。あれ、綺麗なのしてるね。やめてー。てい、ガルバ反応、レベルレッド権限、監視対象ではありません。あれはいけるか。イプソンは多分大丈夫でしょう。サイボーグ部隊をピットインさせろ。なんだよ、髪飾り取られたくらいで。返して欲しかったらちょっと付き合えよ。近寄らないで。返して欲しくねえのかよ。違います、あなたたちが危険なんです。ねえ君、さっきからな。おい、俺の彼女の体なんでお前が知ってるんだよ。あ、お前何言ってんだよ。お前だって聞いたろ、この女が俺の彼女に似てるって。体つきがそっくりだって言ったな。うまくやれよバカって、どういう意味だよ。なんでお前がそんなこと言うんだよ。何も言ってねえよ。ちょ、待て、落ち着け。なんかおかしいぞ、今声が聞こえてたのか。自分の心を覗くのと同じです。一番醜いものが見える。あら、俺は前からお前のことが気に食わなかったんだよ。親父のやつ許せねえ。そう、憎しみを私に投げかけないでください。私はそれを膨らませてしまいます。てめえか。アルバに汚染された者の除去完了、直ちにフォーメーション05。大丈夫、やれるさ。ラルバの生のデータが取れるんだぞ。レベルレッドに移行しました。破壊する。ラジャー、ウトックに発令、直ちにイプシロンを破壊。待ってください、今コネクトを切断すればモニタリングできるラルバを失うことになるんですよ。副将、サイボーグ部隊、直ちにイプシロンを破壊せよ。ラジャー、イプシロンを破壊します。
かかっています。大丈夫、しっかりして。クノー様、何やってんの。彼も能力者だ、助けなきゃ。そいつ、あたしらの敵だよ。違う、今は仲間だ。もう、インサリア、他3名のラルバ移動します。追撃します。いや、傷ついているとはいえ相手は4人だ。作戦を練り直す必要がある。帰還したまえ。傷ついているからこそ今がチャンスでは。帰還したまえ。ラジャ。なんてこった、神経組織が膨張して機械組織を侵食している。これは私には無理だ。緑君、頼む。はい、やってみます。なんであんなやつ連れてきたんだよ。仕方ないじゃない、緊急避難的に。難しい言い方するんじゃねえよ。勝手なんだよ、相談もなしに連れてくるなんてさ。それは悪かったと思うけど、怪我をしていたし。そのままほっとけばよかったんだ。彼もまた能力者だ。だからって。うるさい、今緊急手術中なの、静かにして。そんなやつ助けなくたっていいよ。あのね、私は医者なの。医者の前には敵も味方も関係ないの。みんな等しく患者さん、分かった？知ってるかい？宮長を懐に入れば漁師も殺さずって言葉を。あるいは砂漠の民ベドウィンは、たとえ親の仇であっても自分たちのテントに入ってきた者は客としてもてなすそうだ。でもさ、もしここから放り出せば彼には居場所はなくなる。それがない辛さを知ってるのは君たちじゃないのかね。で、なぜ彼は我々のテストを全てクリアできたんだ。彼の家族が犠牲になったケース SR239 は詳細に検討されたんですが、何分にも極度の熱で焼かれたために証拠がほとんどなく、全てはイプシロンの証言に頼るしかなかったのです。まさか彼が記憶を改変していたとは。調査はしなかったのかね。ええ、あらゆるスキャンテストを行い詳細に調査しました。しかし、そごを発見することはできませんでした。現在、スキャンテストの強化およびアルファからデルタまでの再スキャンを行う予定です。当然だな。しかし、なぜ今になってあいつは化け物になったんだ。この間の脳波汚染だと思われます。彼の脳波が干渉された結果、本人でさえ封印して忘れていた記憶が蘇ったのではないかと推測されます。そして封印した能力も同時に。なるほど。いずれにしろこの件の全責任は技術部にある。分かってるな。はい。ここは。あら、気がついた。あなた3日も意識不明だったのよ。まだ無理しないで。原因はわからないけど、生体組織と機械部分が融合し続けているの。だから無理しないで。ここはどこだ？それはファンタジアムガーデンさ。お前は夢であったね。ここは君たちクーストースが探している能力者の隠れ家だよ。クオン、そんなこと言っちゃっていいの？分かってる。でももう能力者だ。分かってない。みんながみんな彼を助けることを納得したわけじゃないんだからね。風見俊、我々はあなたを仲間として受け入れる。クオン。いいのか。俺は本部にこのことを報告するかもしれないんだぞ。そうだね。信頼というのは常に裏切られるっていうリスクを負ってる。俺を信用するっていうのか。一人にしてくれないか。分かった。イプシロンはまだ見つからないの？
すべてのリンクが遮断されています。何らかのジャミングがかけられていると思われます。そこを探すのがあなたたちオペレーターの仕事じゃない。誰の許可を？指令。ここにサイボーグが入ってくるには許可が必要だ。誰の許可を得たんだね。帰りたまえ。今日のところは不問に付す。イプシロンはまだ見つからないんですか？たとえ見つかったとしても、それを君に教える義務はない。失礼します。人形のくせに。人形なら人の役に立ってもらいたいものだ。イプシロンのようにな。どうすんだよ。だからそれを話し合おうって言うんでしょ。最初から助けなきゃよかったんだよ。全部クオンが悪いんだからな。分かってるのか。あいつは仲間を捕まえたんだぞ。いや、殺したこともあった。クオンだって目の前で殺されて悔しい思いをしたじゃないか。能力者になったからってそれは許されるのか。だったら僕も許されはしない。それは昔の話だろ。犯した罪は同じだよ。彼にもチャンスをあげるべきじゃないでしょうか。なんでだよ。あんなやつ死刑に決まってんだ。そうだろ。でしたらあなたが裁きますか。あなたが裁いて彼に死刑を宣告するのですか。私たちは誰も彼を裁くことはできません。だったらチャンスを与えるべきです。彼が罪を認め、それを償うチャンスを。手は優しいね。でも優しさはいつも正しいわけじゃない。優しさが人を追い詰める時だってあるんだよ。しようとした。痛そうな声がしたから。これがお前の力なのか。ゴーンは人を殺したの？